冬至祭が迫る中、美しい深紅の絹の街灯が燃え盛る呪いへと姿を変える。徳妃の里霧は只に焼かれたような濃い水泡に覆われ泣き崩れる。だが猫猫マーマーはその見えない炎の正体を見破った。悪鬼でも神の呪いでもない。これは漆の毒だ。真っ赤な染料の桶から極寒の冬でもひび割れていないごま油の匂いの手を頼りに犯人を追い詰める。一斗の炎が絹に毒を混ぜ、臆病な妃の美貌を奪おうとした。絹に潜む炎事件、空漫画で今すぐチェック。
す。